雪麹のゆっこです。つけるだけでチーズ風味、豆腐の塩麹漬けになります。材料は木綿豆腐1丁、絹豆腐でも大丈夫です。あとは塩麹。お豆腐は半分にカットします。半分ずつペーパータオルで包み水切りをします。電子レンジで水切りをしても OK です。今回は重しを乗せます。水切りがしっかりできたらラップを引いた上に塩麹を広げます。塩麹は半丁につき大さじ1から 1.5 くらいが美味しいです。塩麹の半分をラップの上に広げて、その上にお豆腐を乗せて、残りの半分の塩麹をお豆腐の全体に塗っていきます。お豆腐の側面もしっかり塗っていきます。お豆腐に塩麹を塗ることができたらぴったりとラップをしていきます。ゆるくラップをすると塩麹が漏れるので、空気を入れないようにきっちりと包んでいきます。そしてもう一つも同様に塩麹を塗って、ラップをしたらさらに上からキッチンペーパーで包んでいきます。お豆腐の水切りが甘いと、ここでお豆腐のお水が結構出てくることがあります。保存袋に入れて空気を抜いてから封を閉めます。このままでも OK なんですが、冷蔵庫の中に入れておくので、他の食材に押しつぶされないように、私は結構タッパーなどに入れておきます。3日から5日はそのまま冷蔵庫で発酵させてください。もしキッチンペーパーがすごく濡れてしまったら、また新しいのと取り替えてください。出来上がりの見た目はあまり変わりませんが、豆腐が塩麹に使っていい感じの塩味がついてると思います。あとは好みなんですが、7日から10日以上漬けると結構発酵してくる感じがします。お豆腐に塩麹をつけるだけで簡単に一品ができちゃいます。よかったらやってみてください。こちらのチャンネルでは発酵食品、麹のメニューやレシピをお伝えしております。よかったらまたチャンネル登録や高評価ボタンよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。